この動画は去年家族になったブレアの体をマッサージだけでなく様々な角度からコンディショニングしていく工程の記録です。骨格上問題のある犬や怪我や手術によって体がバランスよく使えていない犬と暮らす方、またはよくわからないけれども愛犬の歩き方に違和感がある方の参考になれば嬉しいです。ブレアは前足が右より左の方が長いので、短い方の右に負担がかかっています。そして肩より腰の方が若干高いので、平均的な犬より体の前方に負荷がかかり、脊髄の間で圧が均等に分担されずに一定の部位に負荷がかかってしまいます。毎朝腰を触るとこんな風に大きなスパズムが起こります。コンディショニングの当面の目的はスパズムが起こりにくくする、疲弊しているところを緩めて使えていないところを鍛える、この2つです。じゃん。起きないの？ブレアはですね、これまで3回コンディショニング動画出してきていますけれども、後ろ足の意識が弱い、後ろ足の関節の使い方が弱いということがだんだん分かってきましたので、今日は後ろ足を意識したお家の中でできるエクササイズをいくつかやっていきたいと思います。最近外が暑くてうちでもいろいろエクササイズしてるけれども内容がマンネリになってきてるなっていう方はぜひこちらもやってみてください。最初はピボットからです。前回の動画で作ったプラットフォームをまた使って後ろ足を横に開く動きをさせたいと思います。Yes! プラットフォームを離れてしまっても自分から戻ってきて前足を乗せてくれたら必ずそこでおやつを与えて、それをしてくれて嬉しいということが明確に伝わるようにしています。前足を高いところに乗せると体重が体の後ろの方に移動して後ろ足に負荷をかけることができて、同時に背中と腰も軽くストレッチすることができます。ピボットのいいところは足を外側に開く、内側に閉じる両方の筋肉を強化できる、後ろ足への意識を高めることができるなどです。ピボットが苦手だったデューイとは私も一緒に隣についてほぼ強制的に横に歩かせていましたけれども、ブレアには自分で考えてやってもらおうと思います。歩幅は狭いですがなかなかいい感じじゃないでしょうか。2番目はキャバレティバーを使って関節を深く曲げることを促します。私も最近学んだんですけれども、バーの間隔は犬の体高から決めていきます。体高はここの肩甲骨の一番高い部分からの長さのことです。ブレは60センチでした。バーの間隔は体高×4分の3にしたいので、60センチの体高×4分の3で45センチ間隔でバーを設置していきます。そしてバーを使う時には、以前はおやつを手に持って一緒に動きながら誘導していたんですけれども、犬が前方に見えるおやつにまっすぐ向かって自分で前進した方がより自然な歩様になります。なのでおやつがよく見えるようにガラスの器をゴール地点に置いておきます。最初のバーの前でステイをさせておやつを器に入れたタイミングで来てもらいます。Go! Yes, good boy. Stay. Go! 関節の屈曲を目的としたバーエクササイズの利点はですね、前足後ろ足の関節の動きとそのコントロールを促す、本来の関節を使った歩様パターンを犬に思い起こさせる、足の着地点を限定することで四肢への意識が高まるなどです。はい、そして3番目もまた同じキャバレティバーを使って今度は逆に関節を伸ばすことを促します。
ブレアは前も後ろも関節の可動域がめちゃめちゃ小さいです。寝ている時はこんなことになっているのに、歩く時はなぜか歩幅が狭いです。関節の伸展を狙いたいので、バーが高い必要はないので、バーは直接床にテープで留めます。バーの間隔は太鼓と同じ長さにします。これも先ほどのやり方と同じで、おやつがよく見えるようにガラスの器をゴール地点に置いておいて、最初のバーの前でステイをさせて、おやつを器に入れたタイミングで来てもらいます。そしてスタート地点に戻ってもらう時には、その方向へおやつを投げています。人が手に持って、移動するより犬が集中できます。ブレアはバーの間をちまちま歩いてまたいでいますけれども、本来はバーとバーの中間あたりに一歩ずつ足をついてまたげるのが、正解です。ブレアの歩幅は完全に60センチ、自分の体高以下ですね。ブレアのような大型犬だと、バーの両端にもっと広いスペースがないとスピードが出ないので難しいですね。私の狭い部屋の中ではちょっと厳しいので、涼しくなったら屋外でやってみようと思います。そして太鼓と同じ長さの間隔で楽に歩ける犬は、少しずつその間隔を広くしていきます。記録を取っておくと、例えば始めた時は60センチだったけれど、3週間後には65センチでもいけるようになったとか、成果が見えるとモチベーションが上がりますし、できない時にはどっかに、不調があるのかの手がかりにもなります。関節の伸展を目的としたバーエクササイズの利点は、肩を前に押し出す、股関節を引き伸ばす動きを促す。関節を伸ばすときに胸と背中の柔軟性を強化できる。足の着地点を限定することで四肢への意識が高まる。などです。今日紹介した3つのエクササイズ、いかがだったでしょうか。足を横に開く、関節を曲げる、関節を伸ばすやり方でした。もしうちでもやってみようと思った方は、ぜひグッドボタンで押していていただけると励みになります。ここまでご覧くださった皆様、ありがとうございました。ではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。